はい、ではですね、まず最初に今回はね、このペーパー、ワイン系ペーパーとこのグリーンのね、ペーパーを使います。だいたいこう花束の長さですね、長さに合わせてもうカットしちゃいます。で、まあこれがね結構こうまくれてくるんですよ、ここがね。だからここは、ホチキスで軽くこう2点ね止めておくとやりやすいですね、このような状態ですね。で、まあ下からね全部こう包んじゃうパターンももちろんねあるんですよ。下から包んじゃうというのは、まあ、こうやって花束を置いて、ここもねこうやって、見えますか、ここもこうやってこう包んじゃうパターンもあります。ただね今回は、この下はねまた下でやるパターンをやってきます。まず見えますか、ここを折り込みます。そうするとまあ大体こうペーパーって表裏2色になってるのが多いんで、ここに違う色が出てきますよね。そうしたら、ここからこれを、まあ単純ですよ結構ね、僕のは簡単ラッピングなので僕はね簡単に素敵に見えるのは思ったです。まあいいや。でこことここをこう合わせた場所、合わせるんですよ、こことここ。それで花束の中心にこの下の辺を持ってきて、こういう状態ですね、こういう状態を作って、ここでここ折り込んじゃいます、ここね。そしたらここの位置、ここの奥のここをホチキスで、まあ2発ぐらいですかね、打っときましょう。でここを折り込んで、両側を折り込んで、でまあここを止めても止めなくてもいいんですけど、一応ビシッとするためにはホチキスをもう1回ずつね、こう打っとくといいと思います。そうするとこういう状態です、こういう状態になりますね。これでね結構もう十分なんですよね、はっきり言って。でなんかまああの魔術師だと、あのいろいろとねここから行くんですけど、まあ、僕はね簡易ラッピングなんで、まあ、魔術師ではないので、ここでこのオーソドックスな綺麗さをって言ったらいいと思います。それでここでね、まあ、アクセントにリボンなんですけど、でこのあと例えばここの部分ね、これ明日とか日に、あ、今今日作って、例えば明日配達とかで、なかなか明日までガバッとやってらんないという時はこのまま水つけといて、次の日にここをもう一回ペーパーで巻くといいんですね。それでここにリボンをつけていけばいいということです。でリボンは僕だったらこのグリーンをチョイスしてつけちゃうんですけど、まあ少しポイント欲しかったら二重にして、この赤グリーン2本をダブルでリボン結んでいくとかっこいいと思います。ダブルのリボンでやってみましょうか。はい、これダブルのリボンにしてみました。こうグリーンの中に赤いラインが入ってくるんですね。
こうつけていくんです。どうですかね。じゃこれでラッピングはバッチリだと思います。でちょっと弾いてみてみましょう。はい、こちらの花束です。いかがでしょうか。結構かっこいいですよね。セロハンかけて、もちろんかけるんですけど、セロハンかけると光っちゃって皆さんに多分よく見えないんで、今回はセロハンはかけてません。リボンをワンポイントでつけてます。これでリボンにしないでこう紐みたいなもので、ね、キュッと結んでラフィアなんかでもいいですし、紐って言ってもあのカラーの、ね、こう組紐みたいなやつですけど、で結んでも綺麗だと思います。では今日はねアーティチョークに勝ったかな、勝ったと思います。ではこちらの花束、ぜひ皆さんも作ってみてください。重いです。握力つけてください。ではねまた次回素敵な花束を作っていきたいと思います。またお会いしましょう。 See you next time。ぜひ皆様のチャンネル登録を募集しております。スマートフォン、タブレットでご覧の方は説明欄からチャンネル登録をよろしくお願いします。次回も楽しみにしていてください。はい、このような感じです。